ルキアンダー戻して前アビスパ福岡2023シーズン最初のゴールは前広幸です。前島からのボールヘディング、そしてこぼれ山岸、さあ福岡のサポーターが湧き上がる、鶴野だ、鶴野仕掛ける、仕掛ける、戻して山岸、まあ、ここも鶴野が素晴らしかったですね、はい、小田も中央クロスが上がる、ベリントン、おー、外の山岸折り返し決まりました。この対局時間長い、これ難しいと思いますよね。右で送って佐藤涼河だ、佐藤シュート落ちるか、落として山岸のシュート、先制したのはアビスパ福岡、山岸今シーズン5ゴール目、アビスパ福岡先制です。前島、さあレフティのチャンス映像機です。今野のボールが入ってきて山岸、完璧なボール、